さあ点差が4点になりました。これからその4点を追いかけます。市立和歌山の攻撃です。8番のピッチャー山田からの攻撃、まあ、先ほどの回かなり強く雨が降っていたんですけれども、今はですねやや小雨になっていますね。さてニュースライフラインの時間ですが、このまま高校野球放送を続けさせていただきます。ニュースライフラインは高校野球終了後お送りします。まあ、しかしピッチャーの吉川ですが、もう1回からですね本当に経験を生かした、そうですね、その幅の広い投球を見せてますよね、はい、空振り。石川打線はここまで吉川の前にヒットが4本です。これはハーフスイングですが振っていません。中盤になるにつれてですね、はい、いいピッチングになってきてますよね、はい、これはファールです。和歌山市内校同士の対戦になりました。両方のスタンドともいっぱいです。空振り。先頭バッター三振に倒れました。ワンアウト。これが吉川のバッター7つ目の三振です。ラストバッターの川崎。一高とすればもう回も終盤8回ですから、なんとかまずランナーを出さないといけないんですが、 そうなんですね、その吉川投手の緩急をつけたピッチング、詰まっていると今のようなズバッとですねストレートが来るんですね。3ボール1ストライクになりました。今日は吉川はフォアボールを4回に山口に1つ与えています。まあ、ボール3つになっても変化球でしっかりとストライク取れるですね。そうなんですよね、はい、非常にコントロールされていると思います。センターの前です。ワンバウンドヒットになりました。ラストバッターの川崎がセンター前ヒットで出塁。さあ上位打線につなぎます。うまいセンター返しでしたね。そうですね。まあさすがに打線のつなぎ役ということなんですが、その川崎が見事にうまくセンターに持っていきまして、ワンアウトからランナーが一塁、トップに帰ってキャプテンの村原です。今日まだこのキャプテンにヒットが出ていません。一方としましてもですね、はい、なんかつないで、ランナーを噛みたいところです、はい、なんとか上位この村原、2番の通り、そして宮地、4番の川本が当たっているだけに、その前にですねランナーを貯めて、その4番の川本をバッターボックスに迎えたいところです。非常に長い前です。先ほど7回にはワンアウトランナー1塁から1塁ランナーを
走らせて盗塁失敗というシーンがありましたけれども、まあ、ここはまた4点差になりましたからね。そうですね、なかなか機動力が使いづらい場面ですよね、はい、そうですね。センターです、守備のいい西、ツーアウトです。期待されましたキャプテンの村原ですが、今日は三振の後は外野のフライに倒れています。ツーアウトランナー一塁、なかなか今日はホームが遠くなっている市高。バッターは2番の通りです。1回から全く表情を変えず、いつもの自分のペースでピッチングを行っている吉川。詰まった。一高とすればこの2番通り、3番宮地、なんとか4番の川本までつなぎたいところなんですが、ワンボールワンストライク。ご覧のような吉川の投球にタイミングを合わせようという通りなんですが、ワンバウンドになりました。キャッチャーしかし大沢、前にボールを落としています。センター大きな一撃だ、センターを下がる下がる下がる、取りました。センターの西、ナイスプレー。さすがに守備は鉄壁、特にこのセンターの西、今日は再三ピッチャーの石川を助けています。8回の表を終了しました、4対0です。井口食品は伝統に培われた日本の味、梅干しをさらに磨き上げ、まろやかな風味に仕上げました。はちみつを加えた黄金漬けをぜひお試しください。智弁進学スクールの中谷です。医学部を目指すなら、東大京大を目指すなら智弁進学スクールです。お問い合わせは 0120-993-877 まで。おにこもりもり、バイキングサコ、お寿司パクパク、バイキングサコ、スイーツいろいろ。バイキングサコンは若者からお年寄りまで楽しい食を提供します。バイキングサコン。21世紀企業活動において産業廃棄物の適正な処理は必須事項です。解体から処分まで私たち平成研機にお任せください。廃棄物処理を通して地球環境を考える株式会社平成研機。さあ、これから8回の裏、智弁学園和歌山高校の攻撃を迎えますが、さあ松本さん、はい、先ほど智弁和歌山の西君が素晴らしい守備を見せましたが、 そうなんですね、その西君からこの回は打順始まるわけですね、はい、あの一行としましてもですね、はい、もうこの回3人で終わってですね、次の回にですねつなげたいですよね。先頭バッターを取りたいですね。そうですね、一高とすれば山田、田中のバッテリー、まずこの先頭バッターです。今日は守備で乗っている西、その西をまず打ち取って、
できれば三者凡退で9回の攻撃につなげたい。4点は取られていますが、山田は今日本来のピッチングをしていると思いますが、なかなかこちらも緩急をつけたいピッチャーですね。そうですね。去年の秋の2次予選決勝ではこの智弁和歌山打線で捕まって6回で9失点という内容だったんですが、今日は本当に見違えるようなピッチングを見せています山田。先ほどの回もあの2点エラーが絡んでいると言いますか、エラーから始まってフォアボール、スクイーズ、犠牲フライですから、完全に打ち込まれたわけではないわけですよね。はい、まあ、うまく智弁学園に攻められたということでしょう。はい、さあキャッチャー田中を追います。取りました、ワンアウト。西キャッチャーのファールフライに倒れました。9回に来てもですね、はい、ボールにはまだまだ力がありますよね。はい、そうですね。その山田投手ですが、次が100球目です。ラストバッターの長を迎えます。100球目ストライク。リードするのは1年生キャッチャーの田中。変化球、いい当たりだ。二遊間を破っていきました。センター前のヒットです。今日大佐2本目のヒットです。力があります。ご覧のようにこう地を這うような打球になりましたね。変化球がやや真ん中に入ってきたところをですね、うまくセンター返ししました。これが智弁和歌山、この試合8本目のヒットです。さあトップに帰って坂本です。2回には先制の2点タイムリーツーベースヒットを放っています。もう初球から思い切ってスイングしました。やはり初球の甘いボールは狙ってますか。そうですね。その2点タイムリーツーベースの初球ライトオーバーでした。甲子園でもヒット1本を放った坂本。変化球ファールです。在夏の和歌山大会8連覇40連勝中という智弁学園和歌山高校。強打の智弁に対して今日はここまで4失点。8回の裏智弁和歌山ワンアウトランナー1塁。空振り。ここは高打者の坂本を三振に打ち取りました。ツーアウトです。今の高めどうでしょう。見逃せばボールですね。ボールですね。ボールですが、はい、まあ、球速がありましたから、はい、まあ、思わずですね手が出てしまったというところだと思います。はい、そうですね。はい、2番の田中です。まあ、この終盤に来て100球は超えてるんですが、ストレートの威力というのは全く変わりありませんね。そうですね。まあ、それどころか増してるような感じもしますけれどもね。さあここはなんとか打ち取って9回の攻撃につなげたい一高バッテリー。三遊間ショート回り込む、取った一塁へ。ショートバンドすくい上げた一塁アウト。ショートの通りナイスプレーを見せました。
さあこのナイスプレー、9回の攻撃に結びつけることができますか。8回を終了しています、4対0です。試合終了後、